とうじくんちゃん。はいはい。タッチ。はい、タッチ。タッチタッターパチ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 。こっち向いて。とうじくんちゃん。見ない。温度計取るの。あらららら、CD 落とした。とうじくんちゃん。こっち向いて。取る？ CD 取る？あ、はいはいです。はいはいです。はいはいしました、今。ね。はい、CD 取りました。はい、ちょうだい。ちょうだいは無理だ、まだ。ね。今8ヶ月です。8ヶ月ちゃん。とうじくんちゃん。口見て。笑った。お話ししないの？こっちかまる、今度。CD 持ってきた。はい、ちょうだい。はい、ちょうだい。はい、もらおうか。持ったままタッチしてた。持ったままタッチすると疲れるからちょうだい、これ。ね。持ってる。うん。じゃあ持ってなさい。ね。はい、タッチしてます。ね。はい、とうじくんちゃん。はい、伝歩きですか？伝歩きしますか？はい。あららら。持ったまま。そして味わって。ね、味わって伝歩き。ね。CD 大好きなのね。うん。はい、歩ってます。伝え歩ってます。はい、ママの子に行っちゃった。ね。おもちゃを押さえてます。はい。はい、立ってます。CD まだ持ってます。こっち来ようか。顔が見えるように。はい、こっち来た。はい。おい。来た。うん。鯉のぼりが大好きだね。季節外れだけど。ね。パパそっくり。あら、滑るよ、CD。ね、ほれ。邪魔。はい。ママが来たの、おっぱい？おっぱいですか？おっぱい飲みますか？はい、突進です、突進。おっぱいめがけて。紐、このカメラの紐。ね、アップ。ちょっと鼻水垂れてます。はい。そろそろ終わりますか？ね。バイバーイ。バイバイバイ。はい。